仙台から来ました成美と申します。私はですね、熊本生まれで看護師になって札幌の方に赴任しました。で、先ほどVTR というか画面に出た港中学に支援活動で入ったんですけれど、そこに自衛隊も入らなかったと出てたんですけど、その入らなかった自衛隊の看護学校に行き、自衛隊病院に勤務を11年ほどしていました。で、その自衛隊ではですね、やっぱり野外訓練ですとか訓練を他の職種と一緒にやったりしておりました。で、今回震災があって以降ですね、多分一番問題になるのはトイレかなっていうふうに聞いておりましたので、私の経験上ではトイレがなくなったらまずは穴を掘って周りを囲ってトイレを作るっていうやり方しかもう全然思い浮かばなくって、でも現地に港中学にいた時に穴を掘る場所がないくらい瓦礫で埋め尽くされてたんですね。泥と瓦礫とでどこにも穴を掘るところがなくって、結局皆さん被災した皆さんが避難していたのは学校の建物の教室だったので、そちらの教室にトイレが何個かありますが、そこを工夫して使うしかなかったんですね。で、そこでじゃあこの古い和式トイレしかなかったので、このトイレをどうやって使おうといった時にはもうすっごく匂いも立ち込めていましたし、汚物も山のようになってたんですね。で、それを見た時に初めて見る光景だったんです。もう吐き気がするくらいすごかったんですけれど、ここに毎日過ごしていらっしゃる方ってどういう思いでいらっしゃるんだろうと思って、今ここで目にしたものをそのままにして、私が仙台に帰ったらこの人たちどうなってしまうのかなと思って、最初は2泊3日で出かけたんですけど、それを目にした時にこのまま帰れないなと思って決心がいったんですけど、家庭もありましたので、やっぱり残りたいっていうふうに、すいません、ちょっと思い出してしまうと残る決心をして、職場の方にはこういうことなので残らせてほしいと。で、たまたま私と同い年の所長だったものですから、私の性格をよく知っていたのでいいよというふうに言ってくれて、そのまま2週間くらいずっとそこに居続けました。居続けたところは本当に生々しいところで、足跡も絨毯についておりましたし、カーテンも1枚もなく、皆さんが凍えてカーテンを剥ぎ取って身にまとった姿が想像できる場所でした。でもそこで続けると一度決めたことでしたので、私と一緒に行ってくれた看護師さんたちと一緒にまずはトイレ掃除から始めて、そして多くのボランティアの方たちも手伝ってくれて、ひとまずトイレはきれいになったんですけれど、またそこには、高齢の方々も障害をお持ちの方々もいました。で、トイレがきれいになったからといって私たちのやることが終わったわけではなくて、そこで暮らす人たちの精神的なケア、何も医療的なケアはなく、そこには本当に看護の手が必要なのかっていう疑問の声も多く聞かれましたけれども、そこに看護師または介護職の人たちがそばにいるっていうことの安心感っていうのがひしひしと伝わってきましたので、残る決心を
またさらに強くしていたんですけれど、キャンナスの中で私は活動させていただきましたけれど、多くの看護師さん、介護職の方々、そして本当に電気工事の方とか、あと音響の方ですとか、多くの本当に多職種の方にボランティアに来ていただきました。その方々を一つの活動の中で同じ方向を向かってまとめていくっていうのは、私には本当に初めての体験で、何をどういうふうに伝えていっていいのか分かりませんでしたけれども、精一杯お互いの思っていることを吐き出す場を作ったりとか、こういうふうにしていけばいいじゃないかっていう話し合いの場を持つことで同じ方向を進んで5ヶ月間やっていけたのかなと思っています。看護師っていうのは医療をやっていく人間ですけれども、しかしその前に一人の人間で生活者であり、目の前の人たちの役に立つということがそもそも役目なんだろうと思います。なのでそこに医療が必要でなくても、私たちナースの存在意義っていうのは大変大きなものであり、果たすべき役割っていうのはどこへ行ってもあるんだと思います。私は病院でしか働いたことが仙台に来るまでなかったんですけれど、仙台に来て障害福祉の相談支援に関わっておりまして、そこで多職種連携とか、あと地域ケアについて勉強させてもらっていたので、そこも一つ被災地支援活動に大きく影響したんだと思っています。支援に来てくれたボランティアの中には、私は看護師じゃないから役に立てないんじゃないかっていう声をいつも聞きました。だけど彼らのその思い、ボランティアで何か自分が役に立ちたいっていう思いっていうのはすごく大切にしたかったので、看護師の資格がなくても介護職の資格がなくても、あなたの役割っていうのはここに何か必ずあるっていうふうに伝えて一緒にやってきました。そしてまた彼らからもらうものっていうのも私たちすごく多くて、看護師って専門バカなところがありまして、他の世界を知らないことが多くて、私も彼らと接することでたくさんのことを教えてもらいました。現在は訪問看護ステーションに勤務して約7ヶ月経ちましたけれども、そういう今までのネットワークを生かして、これから自分の仙台で地域にとって訪問看護がいかに大事なものかっていうのを分かっていただくために、キャンナスの活動と合わせて地域の皆さんに貢献できるようにこれからも頑張っていきますので、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。